来週から東京に世界で初めて自動運転のタクシーが登場します。予約した車が来て、こちらのスマホを QR コードにかざすと自動的にドアが開きます。自動運転タクシーは利用客が目的地を設定すると、ハンドルとアクセル、それにブレーキは自動で目的地まで走ります。来週から始まる実証実験では、東京の大手町と六本木の 5.3 キロの区間を片道1500円で1日4往復します。自動運転のタクシーが公道で客を乗せて営業走行するのは世界で初めてです。自動運転技術を手掛けた ZMP と日の丸交通は、将来は完全無人の自動運転を目指しています。